静岡県浜松市の出身で今32歳です。知人が立ち上げる新規事業に参加しないかということでこちらに来ることを決めました。ウェブですとかチラシ、パンフレット等のデザイン制作とあとは飲食事業として5月の末から新規事業で飲食店をオープンさせました。車の運転ができるかどうかっていうところだけが心配でしたね。最初の頃に比べるとだいぶ上手になりました。運転も楽しいです。いろいろこうこちらからいろいろ伺ったりとか入り込んでいくっていう姿勢がやっぱりないとなかなか受け入れられるのは難しいのかなっていうところは感じますね。地域でのこうつながりがやっぱ強いっていうのは都会とはやっぱり違うところで、まあ、それは強く感じますね。なのでそこにこう入り込んでいければこう自分も楽しく面白く生活できるのかなとも思いますし、まあ、それがなくても新たに何かを始めるには他と競合することも少ないのでチャンスはいろいろあるのかなというふうに思います。私が思うにやはりその移住した先で何をしたいかっていう目的がないとなかなかそこの地で生活するっていうのは難しいかなと思いますね。ただ移住がしたいっていう夢だけだと現実はなかなかちょっと厳しいところもあったりするんじゃないかなと思います。なので目的をしっかり見つけることが重要かなと思います。